16頭第3コーナーのカーブに入って11番ペイシャフェルス、リードは体半分、12番リラバティ600標識を通過、3番手ジワット外から14番マイネギレベル、前2頭に迫ってきました。3頭広がって3、4コーナー中間、あとは8番のミナレット、スイートサルサ、アルマディバン、そしてブランネージュ、ケイティバローズ、まだパワースポットは最高峰です。第4コーナーカーブ直線コースに向いてリラバティ、そしてマイネギレビル2頭並んでいます。後続は広がってミナレット、外からスイートサルサ、さらにアルマディバン、ブランネージュ、さらに名称スザンナ追い込んでくる。ケイティバローズも迫ってきました。今度は12番のリラバティに、外から6番のスイートサルサ、あとはマイネギレビル、ミナレット、そして名称スザンナ、前は6番のスイートサルサがゴールイン。トロが追走して3コーナーへ向かいます。あとはクーファナインが行って、イエスイットイズ、テイエム大砲、内に1番の時の源氏、ハンバシンサ、15番サマールナ、3コーナーを迎えます。そして後方から7番エイシンペペラッツ上がっていって、第3コーナーをカーブ800メートルを通過します。後方から4番手に9番のダンスディレクター、3コーナーをカーブしてきました。あとはピークトラム、内には5番スマートアレンジ、最後方が12番シルクドリーマーで3、4コーナー中間600を通過。先頭は13番エイシンスパルタンです。リードがハンバーシン、あとはウィンスプラッシュ、そして外を回ってワールンが第4コーナーをカーブ、今直線コースに向かいました。逃げている13番エイシンスパルタン、エイシンスパルタン、リードが2馬身ある、ワールンが2番手か、あとは追い込み勢、追い込んでくるのがテイエム大砲など、残り300メートルになりました。内ラチドイ、13番のエイシンスパルタン、逃げているリードが2馬身ある、追い込んできたダンスディレクター、さらには14番テイエム大砲の体勢ですが、外からダンスディレクターが抜ける。2番手は14番のテイエム大砲です。先頭はダンスディレクターだ、ゴールイン。沢のパンサー、あとは16番のミッキーラブソングが追走。 3,4 コーナー中間、内に花のしんのすけ並んでいます。後ろから4頭目に11番のヒストリカル、先頭までは10馬身ぐらいのところ、2馬身空いて、後ろから3頭目花ズゴール並んで金とシーナー社、最後方から15番のルールプロスパーが追走していきます。これから4コーナーのカーブです。先頭タイキパーシバル抜けました。リードを1馬身です。バーバラが2番手、テイエム大砲、その後シャイニーガール4番手、4コーナーのカーブ、その後ろからはアルバタックス、西野ビークイック、中段外にヒストリカルが進出して4コーナーから直線です。テイエム大砲わずかに先頭ですが、外からバーバラ、アルバタックス一気に、ヒストリカルも前の争いへと加わってくる。最内に進路を取ってわずかにテイエム大砲、間はアルバタックス、さらに外から11番のヒストリカル追ってくる。外目からは追い込んでくる1番のプリムラブルガリス以下、さらにミッキーラブソングですが、逃げる逃げるテイエム大砲、リードは3馬身から4馬身、2番手争い大きく広がっている。先頭8番のテイエム大砲快勝、ゴールイン。快勝です。9番セイカプリコン、12番鈴鹿セクレターボ、さらに10番ロングロー、16番エアウルフ、後方一段で進んでいます。 3,4 コーナー中間です。先頭に立っているのはベルカントです。リードを1馬身、外目グレイスフルリーフ、2番手から追っていきます。スーッと外からコーリンベリー、3番手集団に取り付いて、そのうちではポアゾンブラック、さらに西ケンモノロフ、最内を狙う1番ローブレソワ、直線へと向かっていきます。先頭を逃げるベルカントに接近していくグレイスフルリーフ、外から一気に14番コーリンベリー、最内に潜り込んで1番ローブレソワ、200を切るところ、抜けました。14番のコーリンベリー、2馬身3馬身と突き放していく。西ケンモノロフが2番手に上がって、外からは16番のエアウルフ、3番手から2番手をかかっている。抜けた14番コーリンベリー、コーリンベリー松山康平ゴールイン。2着に8番の西ケンモノノフ、9番アフォード、あとは5番のフギンは後方から4投目、15番のディアップゴールドが続いていって、7番のアイダブリルは後方2投目、最後方16番キングオブロー、4コーナーカーブに入っていきます。前の争いは3番カハラビシティ先頭、並んでいきました坂城ロイヤル、11番ルチャドロアスールが外から差を詰めて3頭広がって、4コーナーカーブから直線コースに入りました。4番トリッセン、内を狙って2番スマートオリオン接近、追い込んでくる4番名称津軽、6番ブランダムール、あとは8番忍者、10番エールブリーズ、間宮ジェムジェなど追い込んできて200を通過して、先頭12番坂城ロイヤル、そして2番のスマートオリオン、追い込んでくる4番名称津軽、8番の忍者も追い込んで2着争い、先頭12番の坂城ロイヤルゴールイン。2着は2番コーナー回っていきます。中段後ろのインコース4番フルアクセル、あとは並んで11番ミッキーラブソング、16番ランリョウオー、ペースは落ち着いています。後方2番手に控える6番のダノンプログラマー、そして8番里野ギャラントは最後方です。先頭からおしまいまでは15、6馬身、4コーナーのカーブに差し掛かります。前半の半マイルは48秒で通過しました。先頭15番エイシントップです。4コーナー回って長い直線コースへと向きます。2番手がウィンドジャズ、3番手に控えたカオスモス、並んでいるリベレンテ、さらにはアルバタックス、これらが3番手広がっています。直後のグループからは内マイネルディアベル、追い出しに入るのは外名将ヤタロウゼロス、1番外からはオメガベンデッタムチが入って追い上げる、並んできた2番のインパルスヒーローです。
残り400を切りました。先頭栄進トップ2元粘っています。リードを2馬身やや広げました。2番手がカオスモス、さらにはアルバタックス、インパルスヒーロー、オメガベンデッタ、各馬の間から名将ヤタロウ200を切って、さあ今度は外か、2番のインパルスヒーロー、各馬の間から8番サトノギャラントが一気に追い込んでくる。さらには名将ヤタロウだ。さあサトノギャラント、名将ヤタロウ、サトノギャラント抜けて五輪最後方からの追い込みを決めました。8号から最後方から6番のサウンドトゥルーです。 3,4 コーナー中間です。7番のシンボリエンパイア、ジョッキーゲバ、3コーナーで競争を中止しています。前は4コーナーカーブに入って4番のサトノプリンシパル先頭、リードは2馬身。2番手には10番のカチューシャが行きました。3番手には サトノプライマシーで特選コースに入りました。あとは4番手で一戦、外からタールちゃんが接近していきました。内からフリートストリート、さらには間をついて9番のヒロクプリンスが続いていきます。あと追い込み体制クライスマイル、1番外から6番のサウンドトゥルーが追い込んできます。さあ先頭わずかに、今度は10番のカチューシャ、カチューシャが先頭だ。あとは11番のサトノプライマシー、2頭が並んで残り 200m。 あとはタールちゃん伸びがない。外から6番サウンドトゥルーが懸命に、今3番手から前の2頭に接近する。カチューシャかサトノプライマシーか、カチューシャ、サトノプライマシー、カチューシャ、カチューシャ、サトノプライマシー並んで5輪。その後6番サウンドトゥルー、9番ヒラブクプリンス。